です。南急線ご利用の方は乗り換えください。出口は左側です。扉を閉めます。次はブス川です。出口は左側です。次は甲子園球場までです。甲子園球場までです。山田崎上田終点へ甲子園間もな後から参ります。直通特急にお乗り換えください。来週末ご利用の方もお乗り換えください。出口は右側です。上のにご注意ください。上田終点に渡る直通特急先に到着です。扉閉まります。出口は左側です。なるほどです。続いてください。いらっしゃいます。
ご利用の方はお乗り換えください。出口は左側です。
長崎駅、長崎です。大河から両側の扉開きます。西九条南部方面、東南部線、森山方は、右側3番線の電車にお乗り換えください。2番線のスタジオジャパンへご仕事は、東南部線、森山上、西九条で JR 上崎線に乗り換えください。車内に忘れ物ないようご注意ください。信号待ちです。しばらくお待ちください。お待たせしました。長崎です。両側の扉にご注意ください。終点、もしまたら急行にお乗り換えください。発車で3分ほどお待ちください。しました。南極停車大阪電です。次は大松です。皆様にお願いします。車内に構内に新看板がありましたら絶対に手を振ってちなみにもしくは駅先までお知らせください。出口は左側です。
足元ご注意ください。扉閉めます。終電です。出口は右側です。まもなく手元の気を通過します。足元で2分ほどお待ちください。お許しください。お待たせしました。次は姫島です。皆様お願いします。車内で東西に進行をお願いします。右側にご出発の変更をお願いします。出口は左側です。電車とホームドアでが取ります。お降りの際足元にご注意ください。以上です。足元にご注意ください。扉閉めます。次は淀川です。
左側です。JR 東西線南進バスご利用の方は乗り換えください。出口は左側です。横断歩道です。続いてください。次は福島大阪ホテル発進前です。終点です。地下鉄阪急線 JR 線ご利用の方は乗り換えください。
忘れ物ないようご注意ください。本日は阪神電車ご利用いただきましてありがとうございました。